つげ抜けたかもしれん。やらかした、やばいぞやばいぞ、またまつげブチって言った。またまたまつげがブチって言ったぞ、やばいかもしれん。もうさ、なんか結構頻繁にまつげが抜ける日々すぎてつらい。こんばんは。もうさ、ブチって言わないでほしい、まつげ、やだ。ガチ、まつげが抜けたら辛い気持ちになっちゃうから、まつげがね、抜けていいね、メリットはないですからね。まつげ永遠と生えてこいって感じ、マジで。こんばんは。ちょっとラップ入れよう。コンタクトをなんとコンタクトを2日間連続で取らずにつけていたら目がぼやけてきました。みんなは2日間コンタクトをつけないようにしてくださいねワンでしかも外さないっていう寝落ち注意コンタクトミンは。スーさん、だるまありがとう。たっけ、たい焼きありがとう。たい焼き食べたーい、たい焼き食べたいなー。麦茶くん、ハートありがとう。たい焼き食べてーなー。えいひろ、たい焼きありがとう。ケークアトロ、たい焼きありがとう。なんか前髪をパッツンにしてから三つ編みしたらもうさらに芋っぽくなって、ちょっと鬱なんですよ。タカハートありがとう。なんか目のギリギリで、え、なんかさ、めっちゃ芋っぽくて嫌なんだよね。タカくんハートありがとう。なんかガチで嫌だ、結構打つかもなんか嫌なんですよね。めっちゃなんか今っぽいんですよ。なんか何なんだろう、ここをもうちょっと短くしたらいい。いや、なんか違うんだよね。いや、これ絶対前髪パッツンが原因だ。あと前髪が重い、なんか今っぽいだからこれはもう多分私にしか分からない、なんか今っぽいんだよな。気のせいかな。いや、でも何て言うんだろう、横向きがあって姫カットの時はさらに芋っぽかったから、そう考えるとマシになったと思う。ここの毛をね、短くしたんですよ。そういえば横を巻くようにして、ここをちょっと横の毛を伸ばして、ここをもうちょっと薄くすれば多分芋っぽさは消える。あ、ほら、ちょっと薄くした方がほら芋っぽさは消えるかも。まあちょっとね、私はね、パッツン抜きまだ1ヶ月も経ってないんで、パッツン抜きまだ1ヶ月も経ってないんで仕方がないでしょうということで。こんばんは。もうね、まつげをね何回も抜けさせているから、もう今日もね、ビューラーしてる時にまつげ短くなったなって思って、ちょっと辛くなったの、抜けてから。梅、たい焼きありがとう。甘栗、たい焼きありがとう。前髪さ、今の時期さ薄くする子が多いじゃないですか。だから逆にまあ重たくしました。でも私結構薄い方だったと思うんですよ、前髪。だから重くしたんだよ。でもね、パッツンの方がねいいって意見が多いから、まあたまに分けるぐらいで、これからはねパッツンにしようと思います。
ばんは。そういえば1週間で取れた爪をもう地爪に戻してきました。ふざけんな辛すぎ。今日1週間とちょっとしか持ってないこの爪、辛すぎる。ふざけないでほしい。本当に普通は1ヶ月とか余裕で持つんですよ。余裕で持つものなんですけど、そうオフしに行って、でオフ無料って書いてあったから、あオフって無料なんだと思ったら、なんか付け替えるのが無料らしくて、だから新しくネイルしたら無料だったらしいんですけど、私はオフで2500円取られて、もう辛くなった。それでさらにえーってなっちゃったの。なんかオフ無料だから私財布持ってってなくて、でギリなんかそのそこの店がなんか普通に、まあ、ペイペイとか使える店だったからよかったんですけど、いや普通にちょっと焦ったよね。会計は2500円になりますって、待ってやばいと思って、で財布持ってってなくてやばいと思って、あペイペイ行けますかって、あペイペイ行けますよって言って、あよかったと思いながら内心マジ焦ったもう地爪界隈になりました。でもね整えてもらってるから綺麗なんだよね。普通にやばい、マジで焦る。財布はね、財布持っていきます。財布は何があるか分かんないから持っていきますこれから。いやほんとそう、財布は持っていきましょう皆さん、何があるか分かんないからねこれでペイペイとか持ってなかったら普通にやばい。ハルルンバラありがとう。今週だよ幕張。そういえばスーさん好き好きみもありがとう。バキュン。なんかネイルが剥がれた時にあの昔の歯が抜けた感覚でした。パリッとなった、あっってなって昔の歯が抜けた感覚になったんです。怖かった本当に。こんばんは。ロコポコ結婚してええよガッチ、たい焼きありがとう。ツインテールは最近したやの。ツインテールばっかですよ。もう最近はね高めツインばっかです。高めツイン人生だから久々に三つ編みをしました。梅たい焼きありがとう。たい焼き食べたいマジで、めっちゃ美味しそう。シタモン君1位だね。え、それな、シタモン君1位ですよ。めっちゃ嬉しい、おめでとうっていう感じ。シタモン君1位、マジでおめでとうございます。シタモン君1位になってよかった。オノピーたい焼きありがとう。受かりきないけどオンライン当選した、あ嬉しい。オンラインでじゃあ会おうね、画面越し嬉しい。いつかまた直接話しましょう。嬉しいよ。あまぐりたい焼きありがとう。こんばんは。シタモンくん強すぎるね、マジで強すぎる。いやなんかポチャックが中間発表で2位だったじゃないですか。でもうちょっと1位だったじゃないですか最初の発表で、速報が。でそれでもうちょっと許せなくて、私はあーってもうちょっと許せなくて、ふざけるなって感じで、だからもう絶対1位させようと思って毎日頑張って投票しました。毎日頑張って投票しましたよ本当に。投票してサンリオショップに行って貢献してきました。いやー私もポチャックアンチだからいやだと本当に、いや若干ポチャックアンチなんですよね地味に。でもねこのルームでねポチャックを好きなねファンの方がいたらね、もうぶん殴られそうでね、押しやめられそうだからそんなこと言えません。ハルルン体験ありがとう。もぐもぐサシス清掃体験2つありがとう。ポチャック、ポチャック、ポチャック欲しい？ポチャック欲しか？バトルするか？バトルするか？ポチャック欲しい？バトルする？今から。
え、なんでポチャックアンチかというと、まあ、中間発表で2位になったっていうのがあります。それがでかい。中間発表でポチャックが1位になったっていう、中間発表とか最初の速報でポチャックが1位になったから、ちょっとアンチ化してきてる。私もともとポチャックのちょっと、あ、なんて言うんだろうな、あのいやでもこれ絶対言わなくて殺されるけん、いやポチャック、いや可愛いかなみたいないやでも可愛い人それぞれじゃん。シナモンくんのこと可愛いって思わない人もいるかもしれないですね、このように。いやでも私ポチャック なんでなんだろうみたいな思ってて、でそれで速報で1位になったからちょっとあんえみたいな、ちょっと余計にライバルしようしましたいやでもポチャックね、でもなんか好きなメンバーもいいよね。 STU ポチャック、個人的にはガオパルが何位だっけ、十何位とかだっけに入っててびっくりした。ガオパルっていうサンリオのキャラクターがいて、猫ちゃんもめっちゃびっくりした、ええー、と思って。まあ、コユミンはまあ安定ですよ。えいひろ体験ありがとう、もぐもぐこんばんは。けんちゃん体験ありがとう。シナモンくん次に好きなキャラクターはないけど、強いて言うならコギミョンとか、コギミョン、あ、ニャニニャニョンっていうキャラクター好きですね。サンリオ結構ね好きなの多いかも。シナモンくんお住まいはバツマルくん推しだったんですけど、バツマルくん降りてシナオタになって状態になったので、そっからまあねにねにねにょんとかこぎみゅん、その次はこぎみゅんって言ってますね。こぎみゅんとかも好き、こぎみゅん推しだったりとかですかね。あと割とまあハンギョドンとかも好きかな。ハンギョドンとか、うん、ハッピーダンブイのキャラクター可愛いなと思います。ハンギョドン結構好き可愛くない？ハンギョドン、三つ編み、そうです、三つ編み、三つ編みしてますよ。え、やっぱ久々に感じますか？三つ編みやってたら久々に感じる？三つ編みは、いやなんか私も結構久々に感じるな。まゆむらちゃん6位、確かにまゆむらちゃん6位だな。まゆむらちゃん、プリンくんが3位だっけ。プリンくん、じゃあ景色式ビームありがとう、いただきもありがとう。クロミちゃん、あ、クロミちゃんが3位か。クロミちゃん3位なんだ。クロミーでしょクロミー、ユニバにクロミちゃんがいたんですよ。ユニバ一人でユニバ行った時にクロミちゃんがちょうどそのコラボしてて、サンリオのクロミーって歌ってた。一人でライブしてたクロミちゃんがギター弾きながらクロミーってで、私あのクロミちゃんも知らないからめっちゃなんかみんな人たかってたけど、私はちょっとあ、クロミちゃんおるなって見てハリポタエリアに行きましたいやマジでクロミちゃん見たらさクロミーっていう曲しか浮かばないんだよね。ハグルマンスタイル、ハグルマンスタイルは確かに、ハグルマンスタイルね地味に人気だよね。なんかさ本当にそれ可愛いのかなみたいな本当にそれ可愛いのかなみたいなやつ投票してる人いますよね。ネタだよね多分あれ
える。新幹線とか、あでも新幹線は小学生に人気か。なんかおばあちゃんとかいるよね、なんかなんとかおばあちゃんみたいな、なんかそれもサンリオなんやみたいな。歯車スタイルリンコ好きだったよね確か。リンコが歯車スタイルリンコね、今言った同じこと。なんか私のファンの人もなんか歯車スタイル好きな人なんかいたな昔。こんばんは、ウィッシュミーメルちゃん。あメルちゃんかわいいよね。メルちゃんめっちゃ好き。マロンクリームも好きです。私も今私筆箱の中にマロンクリームちゃんのあの物差し入ってますよ。使ってますよずっと高校から。私の筆箱はコギミュンで中のあの文具は全部シナモンくんで、で物差しだけ唯一マロンクリームちゃん。こんばんは。サンリオ大賞でしか見えないキャラクター、え、そうなのそうなんですよ。ガモンハートありがとう。タッキーハートありがとう。クーガくんタッキーありがとう。なんか特別なキャラ、え、でもさ、なんかさシナモンくんのさなんかやつ、なんかサンリオグネタマとかさサンリオからさリストラされてたよね。マジかわいそう。キリミちゃんか、じゃあグネタマか、グネタマかキリミちゃんがなんかサンリオピューロランドになんかリストラされてた、かわいそうだった。明日さわらかラジオ出るの？え、なんそれ知らないですよ。出るんですか？私出ないかも。誰かと間違ってるんじゃね？明日は全然別の案件が入ってる、違うお仕事。え、うつみって書いてる。あ、本当だ。あ、撮ったわ。あ、これ撮ったやつが放送されるんだ、めっちゃ前にいやなんかそう、出るで、ごめんなさい今知った。うん、明日は普通にあのちょっと別の案件ですね。コメント出演だから録音ですね、はい。あ、撮ったわこれ、すいません、ごめん、知らなかった明日って。ちょ、告知しとこう後で。そういうことか、撮りましたわ。そう、なんかこの前会って新鮮市場木村さんのやつの多分メンバーで、え、ありがとう、ぜひ聞いてください。明日は別の案件なので。たっくん好き好きビームありがとう。パッキュ、なんかさタワレコにサインを書きに行ったんですよ昨日。タワレコくんにねサインを書きに行ったんですよ。そういえばなのでまた広島に来た時は見てみてください。広島に来た時は見に行ってみてね。タワレコ広島くんにサインを書きに行きました。なんか衣装店に行って自撮りを一着ずつ自撮りをしようかなって思って自撮りを撮ってたらなんか私は知らないけどファンの人がいたので一枚だけ撮ってすぐ撤収した。なんかプライベートでファンの人に遭遇すると怖いんですよね、ひよっちゃう。なんかうわーとかの怖さじゃなくてなんかあーってなってひよっちゃうか
から1枚だけ撮って消えました。明日は RNC のアイドルしか勝たん23時半から、あ、アイドルしか勝たんも出ます。いや、わかんない、知らない、初めて知った。え、ほんとごめんなさい、マジで。なんか教えてくれないんですね、マネージャーさん。マネージャーさんが今、私の担当マネージャーさんがちょっと体調不良でお休みしてて、で別の担当マネージャーさんになってるんですけど、その今担当してくださってるマネージャーさんがめっちゃ忙しい人で、そう、ファンの人の方が詳しい、ありがとう。ちょ、告知します、明日。ありがとうございます、本当助かる、マジで助かりました、ありがとう。もう告知絶対したい人間だから本当に助かります。ロコポコアイスありがとう。なんかひよっちゃいますね、普通に。みんなはさ、なんか推しとかさ、その知ってるメンバーとかとさ、推しじゃないメンバーとさ遭遇したらさ、あ、メンバーだってなってドキッてしてさ、なんか嬉しいかもしれないけど、私はなんかドキッてして、あーってなっちゃう。酔ってしまう。でサインを書いてる時に、自撮りをしてたんですけど、なんかサイン書く時は私店長さんとかになんか挨拶多分しに行かないから、はたから見たらなんか公式のパネルに勝手にサインを書いてるなんか女って認知されたらどうしようって思って、勝手にね、なんかその果てから見たらね、私を知らない人からすると、なんでこの女は勝手にメンバーのパネルを取ってなんか勝手に木かもの書いてるんだろうって、器物損害だろうみたいな、器物損害だろうって思ったらちょっと大変なので、それも怖くてヒヨヒヨしながらいつも手震えて書いてるんですよ、もう怖くて。そう、こいつは勝手に STU48 のメンバーのパネルに勝手に書いてって思われたら困る。でもタワレコにサインを書きに行くときは、店長さんに話しかけることはなくても勝手に書いてくださいみたいな感じのスタンスなので勝手に書くんですけど、なんかちょっと申し訳ないですね。でも逆にその1回話しかけてた時にその店長さんとかなんか逆に気使わせちゃって本当になんか申し訳なくなっちゃうので、そうだからもう話しかけずに書いて帰ろうと思う。出ます。えちゃん、おっさん認知してる人も怖い、は怖くないかも、怖くないかもしれん。あ、ヤッホーってなるかも。逆にあ、ヤッホーってなるかも。スミトくん、なんだこれは、なんか四角いやつ、ありがとう。他のボードに小さく落書きしたことある？ないですね。そんなことはしないよ。ちょっとやばいだろ、普通にやばいだろ、最低だろそれ。他のメンバーの
勝手に落書き、それは最低すぎる絶対しませんよ。逆にするんですか？こんばんは。打ち上げ祭行く。おお、やった打ち上げ祭。今日ねちょうどね打ち上げ祭のね詳細がね来てね、ちょっとアンケートを提出しました。アンケートを提出しました。今日打ち上げ祭の嬉しい、楽しみにしてね。こんばんは。打ち上げ落書きしてもいいように僕のボードも置いておこう。分かった。あなた演者ですか？あなた演者演者の方ですか？え、っていうのはあのメンバーの方ですか？実は上マン、なんかウィンクして、ウィンクウィンクありがとう。私ウィンクできないから、ウィンクできないから仕方ないな。もう他の人には見せないからね、ウィンク絶対やらないからね今日だけ特別だからありがとうございます。打ち上げ祭、打ち上げ祭はスマホ撮影が OK なのでぜひ。ウィンクじゃんしないから。ウィンク見ちゃった。そうだよ、ウィンクしてってわざわざギフト送ってくださったからウィンクしただけであってうん、そうウィンクしただけであって普段はしないから普段はしないから特別だから、みんな感謝しなさいみんな感謝してください今こんなギフトあるんやね、初めて知った。うん、こんばんは。須田健のインタビュー、おお須田健のインタビューも見た。やばい、いつともに本当にやばい、なんか全然覚えてない。逆にファンの人の方が詳しい。ありがとうございます。告知しよう、もしあるなら。ウェーマンかわいい、ありがとう。ウィンクしてウィンク終わった、ウィンクウィンクありがとう、ウィンクありがとう、めっちゃ嬉しい、ありがとうウィンクありがとうありがとうございます。もう特別だからこれ特別なんで、うんありがとうございます。ウィンクね、ウィンク頑張って練習してますよ。でもやっぱ慣れないね、難しいね、ウィンクはもう。ルルルルルてかもうやばくない？もう6月？今何月？今6月か。もう6月終わるっていう17日。まああとちょっとあるけど2週間ぐらい。普通にやばくないですか？あと2週間ぐらいあるって考えられない。普通に考えておかしい。なんでこんなに早いんだろう、月日が経つのは。あっという間。しんくんたやきありがとう。こんばんは。りねちゃんに感謝。違いますよ、りねちゃん推しさんに感謝です
ちゃ美味しさに感謝してください。キちゃん、たい焼きありがとう。なんかリアルにさ、ピンク色のたい焼きって存在するのかな、このように。え、なんかピンクのたい焼きって可愛いね。たい焼き、なんか小学校の頃運動会とかでたい焼きがあって、運動会の屋台に、小学校、自分の小学校、あれ買ってもらって食べてました。いや、なんかあの昔ながらのたい焼き、あれめっちゃ美味しい。なんかたい焼き専門店のたい焼きはなんかもう皮がパリパリしてて、でなんか生地もその薄いんですよ。だから なんて言うんだろう、私やっぱたい焼き専門店のたい焼きも美味しいけど、なんか昔ながらのなんかもうほんまに生地みたいな、うん、なんか分厚めの素朴なたい焼きが好きだなって考えました。たい焼きね。でもさ、なんか白いたい焼きとかさ、なんか生っぽいもっちもちの、なんかあれ多分たい焼きって言わないけど、たい焼きの形だけど、白いたい焼きとかめっちゃうまくない？白いたい焼き、あれめっちゃ感動した。小学校2年生ぐらいかな、確か小2ぐらいだった気がする。なんか白いたい焼きがローソンで発売されたんだっけ、最初。私覚えてますよ、多分ローソン。感動したもん、なんだこの美味しいものは。初めて食べて感動しました。通称ウィンクしてもらえますか？通称、考えてきます。通称ウィンク、分かりました。もう君が言うならね、君が言うなら仕方ないな。特別ですよ。そう、もちもちの白いたい焼き、あれ美味しいよね。でもカスタードとか、まあ、チョコクリームとかあるけど、私はもう最初白いたい焼きを食べた時は感動した。でもうちのおばあちゃんは、お母さんがあの初めてメロンパンを食べた時に、うちのおばあちゃんね、なんだこんなに美味しいものはって思ったらしい。なんてこんなに美味しいものはって感動したんだって。可愛くない？うちのおばあちゃん、人生で初めてメロンパン食べた時に、なんてこんなに美味しいものがこの世に存在するなんてって。可愛くない？もう可愛すぎるよね、口で。もうマジで泣いちゃった、可愛すぎて。可愛すぎるよ、本当に。もう本当に可愛い、うん、本当に可愛いです。そう、もちもちがうまい。でも生地分厚めの、なんかあーめっちゃ小麦食ってるみたいなやつも好き。帰り大雨でずぶ濡れの俺を温めて、大丈夫？私の家においで、温めてあげるよ。ねえたん、ほっぺともちもちたい焼きどっちが柔らかい？あ、もちもちたい焼きかな。予想してた回答と違うでしょ。あ、もちもちたい焼きですね。なんか私のほっぺた、まあ柔らかいけど、言うてもここはなんかもう硬いんですよ。多分骨が出てるの、もともとね、うん。でもあのここら辺柔らかいけど、もちもちみたいな感じではない。全然もちもちたい焼きの方がうまいし、食えるし、うまいので、もちもちたい焼きです。今度触ってみる？握手解禁されたし。地詰め界隈になったからさ、通所の時にさ、あ、通所の前は握手の時、でも握手解禁まださ聞いてないからな。もし握手があったらさ、なんかネイル触らせてあげようと思ってたのに、地詰め界隈になっちゃった。こんばんは、ハ
ムハム。のえ広島を。ついに、カットなり、なったし、行けばよかった、やばいだろ。おいで。ええよ。ええで。上も。ウインクして。じゃあ、また今度ね。また今度します。また今度する。ありがとう。ありがとうございます。ちょっと通称までにちゃんとできるように頑張ります。で、通称、来てくれるってこと？もしかして、それって。通称と来てくれるっていうこと？だったらめっちゃ練習するけど。嬉しい。遠回しに誘ってるよね、それ。通称行くよって。嬉しい。メロンパンも中にあんが入ってないのが好き。中にあんが入ってるやつとかあるんですか？初めて知った。メロンパンに中にあん入ってない、初めて知った。でも確かにメロンパンは余分なもんが入った方がうまい。なんか変になんか中に入ってるやつよりかはあんまにそれなって感じ。中に入ってる側入ってない方がうまいですよね。メロンパンさ、しっとりな やつとさ、なんかさカリカリっていうかサクサクのメロンパンあるじゃないですか。どっちが好きですか？私はサクサクのメロンパン、マジでクッキー生地って感じのメロンパンが好き。こんばんは。ファミチキ食った時電流走った。ファミチキってさ、みんな感動するよね。ファミチキうまいよな。でもクリスピーサンド、クリスピーチキンの方が、クリスピーチキン知ってます？ファミリーマートにある。私はクリスピー、クリスクリクリピー食った時に電流走ったよ。ってうわーっつって、何これみたいな。想像以上に美味しかった、クリスピーチキン。何あれみたいな、なんかびっくりした。めっちゃ美味しかった。私が食べた中で電流走ったものランキング1位、ロッテの生チョコパイ。生チョコパイ、なんかお菓子コーナーにある生チョコパイじゃなくて、冷蔵コーナーにあるなんかスイーツの生クリーム、なんかわかるかな、スイチョコケーキっていう表記になってる生チョコパイっていうのがあって、ケーキコーナーにある生のやつなんですよ。お菓子じゃない生チョコパイがあって、それとかピノのバスクチーズケーキ味とか、過去に食べたもので衝撃走った。あとはクリスピーチキンとかかな。あ、びっくりドンキー、びっくりドンキーのいちごミルク。うわーって思った。びっくりドンキーのいちごミルクです。びっくりドンキーのいちごミルクマジで美味しい。もうびっくりドンキーと結婚したいもん、うますぎて。びっくりドンキーのたい焼き、いちごミルク好きですね。びっくりドンキーマジで美味しい。ハルルのたい焼きありがとう。かなうたん、かなうちゃん好きなの？いちごミルクマジで好きだよ。私も仲良くなれそうだな。あとガブリチュー、もうガブリチュー永遠と好きです。山猫坊主たい焼きありがとう。ローズアーチャー44たい焼きありがとう。 Thank you。 ダイエットは続いてますよ、ちゃんと。今日も朝、あ、でも連絡モバメに送りました、食ったもの。最近毎日同じ食事をとってて、焼き鮭なんかもう毎日同じものを食べてるんですよ最近。毎日焼きサバ、焼き鮭で焼きサバを食ってます。焼いたサバ。いや、なんか前1ヶ月前ぐらいまでは1日1食だったんですよ。1
1日1食だったんですけど、なんか多分停滞期に入って1日1食じゃ代謝が落ちて痩せなくなって2食にしたら、まあ、ちょっと落ちてきました。またやっぱね、食事量を減らしすぎると筋肉が落ちて、逆に筋肉って体脂肪が筋肉に変わるんですよ。だから筋肉落としたら体脂肪に変わるんですよ、筋肉って。だからいかに筋肉落とさずに体脂肪を減らすかっていうのでめっちゃ難しくて、そう、なんか脂質を取らなさすぎると炭水化物を取らなきゃ痩せないし、炭水化物を減らすと脂質を取らなきゃいけないってなってて、私は脂質で太るタイプなんで、なるべく炭水化物を取って食べないと痩せなくて、でも食べるの怖くて炭水化物を、まあ、バナナ、カリウム多めのなんかなんて言うんだろう、むくみが取れるバナナに変えたりとかして頑張ってます。こんばんは。お疲れ様です。やっほー、ハルルン待機ありがとう、クウガくんも待機ありがとう。タワレコの新しいアシナデンしてきました。あ、ありがとう、見に行ってくれたんだ。タワレコくんにサインしに行ったから、ぜひお願いします、写真撮ってね。ガリガリくんのねチョコミント味とかね食った時衝撃走った。あとわ、ブリュレっていうアイスかな、ブリュレっていうアイス、あれ食った時に初めて泣いちゃった。アイス食ってうまーってなって。あとガリガリ君のチョコリッチみたいなやつ。でも最近衝撃走ったものあるよ、パイナップルとマンゴーが入ったヨーグルト、なんか贅沢果実みたいな、贅沢フルーツみたいな、なんちゅう名前だっけあれ、モブに送った、あれめっちゃうまくて、あれ最近衝撃走ったの。メロンパン、メロンパンはねもうたまになんか入ってたりする。メロンパンサクサクね、サクサクがうまいよ。メロンパンはシンプルなのが一番うまい。かぎひこ体験ありがとう。いやマジでメロンパンはサクサクうめえよ。結局リーポンって呼ぶのはダメ？いいですよ全然、恥ずかしいけど。でも私はリーポンはちょっと嫌だリーポンって嫌。あ、でも全然呼びたかったら呼んでいいよえ、でもね、いまだに違和感あるんよね、やっぱ呼ばれてたらなんかいや、お姉ちゃんといとこにしか呼ばれないから、なんか違和感あるんですよ、やっぱファンの人に呼ばれると。うん、名前そう、衝撃走ったの、衝撃走った、うぅって何これって、もう感動した。でも私ヨーグルトってタンパク質だけど、ヨーグルトの脂質は体に合わないって気がついて封印したんですよ。だから辛いい私はブロンドの期間スイカジュースマジ美味しい。スイカジュース飲みたい。スイカジュースはいいか、スイカジュースって美味しそう。スイカジュースってやばいね、スイカカリウムだから飲んでもいいか。でもジュース NG だからなスイカだったら食っていいかも。スイカジュースいいな、なんかハワイとかにあるくない、スイカジュース。アメリカとかスイカジュース飲むの夢なんですよね、海外に行って。全然呼んで、呼びたいように。リーポンとかブリュレアイス、ブリュレアイスマジで美味しい。私でも高校生だな、ブリュレアイス食ったの高校生の時に、バイトの時に発売してて、確か初めて食って衝撃走った。自分の家部屋の中でブリュレアイスを食って、なんだこれって感動して涙が出た。美味しすぎて、でそれから友達にご利用し、でも全然見つかってなくて、全然バズらなくて、なんでこんな美味しいのにみんな気づかないんだろうと思ってたら、急にバズった、見つかった妙な感じ。シャリシャリくんっていうシャリガリガリくんの味が忘れない。え、美味しそう、吸えるんだ。え、なんかチューブみたいなやつだったかな、違うか、
うまいよね。いや、なんかこの世に美味しいものがありすぎる。食べるのって幸せじゃない？食べれることって幸せじゃん。富の象徴じゃん。だって素敵じゃないですか、富の象徴。だから別にちょっとあのダイエットは無理にするもんじゃないんですよ、正直。このルーム見てダイエットしなきゃってすごい負担に思ってる人は無理にするもんじゃねえから、ダイエット、いや無理に頑張らなくていいよダイエット、考えすぎておかしくなっちゃう人もいるし。でもまあ死ぬとか健康に関わるのとはした方がいいかもしれないけど、もう無理にするもんじゃない、ありのままでいいんですよ正直。もう自分いろいろ自分なの研究して、そうなんですよ、だって分かってくるんですよね。乳製品の脂質が合わないんですよ私。だからまあ鶏胸肉とかもいいけどお魚の方が結構いい。佐藤くん体験ありがとう。健康のためにソイプロテイン飲み始めた。えらー、ソイプロテインいいな。ソイプロテインいいね。ソイプロテインって結構肌めっちゃ良くなるってよね。なんかでもソイプロテイン合うんだね。私なんか多分合わないんですよソイプロテイン。なんか大豆系羨ましい。ソイプロテイン合うの。あとザバスのキャラメル味のプロテイン飲んで衝撃走りました。うますぎて何これみたいな。もうあれ感動した。最近衝撃走ったよね。私だから普段食べてるものとか載せないんですけど、あれはさすがに送りましたよ、まばめに。うますぎて。いちごミルクタムが好き。タムちゃん好きなの、いちごミルク。初めて知った。可愛いポーズ撮って。でも今日あんま漏れてないからな。可愛いポーズ撮ってもブスかも。ごめんなさい、ブスかも。学生の頃いちごミルクだけ飲みにビッグドン行ってた。でもさ、それぐらいうまいよね。びっくりドンキーさ、マジで美味しい。あ、衝撃走ったものありました。ロイヤルホストです。もうロイヤルホスト大好きだもんさ私。もうね、あやぱんとロイヤルホストに行ってはーって感動しました。もう本当に大好きだもんす。ロイヤルホストはもう大好きだもんす私。ロイヤルホスト結婚しましょうって感じで、私はもうロイヤルホストが大好きです。ロイヤルホストは何食ってもうまい。もうロイヤルホストと結婚したい。もうロイヤルホストです。衝撃してたもの、ロイヤルホスト、大好き。ロイヤルホスト高いけどね。高いけどね、もう。ロイヤルホスト大好きでます、私。俺が好きな食べ物なんだ。ね、うつみりねちゃん。デニーズのミニチョコサンデーじゃない。うわ、デニーズ大好き。デニーズも大好きざます。デニーズも大好きざます。美味しいざます。本当にデニーズも美味しいよね。デビルズパフェでしょ、デニーズの悪魔のデビルズパフェ。デビルズパフェ。もう大好きなんすよ、もうパフェは大好きなんすよ私。最高峰ですから、デビルズサンデーパフェ。デビルズチョコサンデーでしょ、デビルズチョコサンデー。ロイヤルホスト貴族。そうだよ、ロイヤルホストはね貴族なんですよ。高いもん。だってちょっとほんまにちょっとしか食べてない4000円とかいくんだよ普通。おかしいだろ、
おかしいじゃろがいなって言っていやでもそれぐらいの価値はある。デニーズって、デニーズじゃない、ロイヤルホストって何がやばいかというと、なんか本当にびっくりするのが、なんて言うんだろう、食器とかも全部変えてくれるし何も言わずに。で一番びっくりしたのがエプロンを膝に引いてくれたの、やばくない？本当に泣いちゃったよ私、何これみたいな。なんか多分なんかステーキとかなんかそういう跳ねる系のものを頼んだ時に、ハンバーグみたいな、鉄板が跳ねますのでみたいな、お気をつけくださいみたいな。でさ普通はさ自分で引くじゃん、なのになんかさって取って私のところに引いてくれたの。なんて言うんだろう、なんて分かる、あれあれよ、な分かる、分かります、あの白い、なんて、なんて言うんだろう、分かる、膝掛けみたいなの分かる、引いてくれて、えっと思ってちょっと感動しました。え、接客もいいんだよね、デニーズじゃない、ロイヤルホストってマジで感動して、その私うわ優しいって叫んじゃったそしたら笑ってた。もうなんか全部美味しいし、もうロイヤルホスト大好きで、ロイヤルホストはもう私あやぱんと、あやぱんとロイヤルホスト大好きマンなんですよ、私とあやぱんって。だからロイヤルホストに2人で絶対食べに行こうって言って、もうあやぱんとデートする約束をしてるけど、ロイヤルホストの期間限定のメロンのやつを絶対食べに行こうって約束してるの。そう、ロイヤルホストって本当に素晴らしいんです。そうエプロン引かれて泣いちゃったの、感動しすぎて。なんか毎回毎回食器も変えてくれるし、お冷やもなんかコップ新しいやつ持ってきてくれるし、毎回えみたいな、何このサービスだと思って、そう感動しました。なので私はロイヤルホスト大好き、結婚したい。そうホスピタリティ、本当に感動しましたロイヤルホスト大好きです。ロイヤルホストね、みんな行くべきですよ。美味しい、高いけど、だから頻繁に行くものじゃない、あれはもうね何ヶ月に1回とかに行くものですね。特別な日に行くものですね。いやうまいよなロイヤルホスト。こんばんは。優しくない？エプロン引いてくれるんだよ。だってさファミレスでさエプロン引いてくれるところなんかある？なくない？なんか泣いちゃった、優しすぎて。私結構秘密気質なんかもしれない、なんかそういうのに弱い、優しいってなっちゃう。いつも自分がする側だったから、人にねしてあげる側だから、逆にこうなんかしてもらった時に優しさを感じて泣いてしまうんですよ、うん、デブリズあチョコサンデーデニーズ大好き、本当に美味しい。いやデニーズもうまいよ本当。配膳ロボットね、配膳ロボットも好き。配膳ロボットあの猫ちゃん猫ちゃんあれ大好き、可愛いよねあの猫ちゃん。デニーズ岡山、えデニーズ私が住んでた時は岡山いなかったけど、もうあるなんか私はまあなんか遠征とかで朝メンバーと行ったりとかそういうのであります。地方とかに行った時このサイゼ、サイゼうまいよね、サイゼも好き。サイゼの小エビのサラダサイアンと食いました。サイゼうまいよな。サイゼのさなんかさアイスがさ乗ってるさフォカッチャをみたいなあるじゃないですか、フォカッチャみたいなシナモンパウダーがかかってるシナモンシュー、あれうまいよねサイゼ。
小エビのサラダもうまい、シンプルに。こんばんは、隣にロイホを作ってあげるから結婚しませんか。え、お願いしますで、そんなことやってられないと思ったか。うん、そんなんで結婚を誘惑したらダメだよ。結婚したくなってきたやばい、ちょっと結婚したくなってきて、やばい。ちょっとロイヤルホストはちょっと結構惹かれるな。ちょっと結婚したくなってきて、やばいかもしれないやばい、つらい、逆につられそう。普通はこっちがつる側なのに逆につられそういやー、ちょっとやばい、ロイヤルホストにつられそうかもやばいですね。サイゼって本当に安いし美味しいよね。サイゼリア、私岡山にサイゼリアなくて、広島に来た時にサイゼリアがあって感動したんですよ。サイゼリアに行くのが夢ってずっと憧れてて、本当に羨ましくて、サイゼリア行きたいなと思って、やっと行けたんですよ。サイゼリア本当に美味しい。小指のサラダ大好き、大好きじゃます、小指のサラダ。こんばんは、ランチ。やっぱサイゼって安いよね、安く。サイゼって安いし美味しい。サイゼのあれが美味しいの知ってる？なんか新しいドリアのなんか明太子が乗ったドリア、あれめっちゃうまいよ。サイゼの明太子のドリアみたいな、あれめっちゃうまいから、クリームドリアみたいな、あれめっちゃメロつく、マジでどうつけ上げる、食った瞬間あれめっちゃうまい。サイゼ来たサイゼ来た、ちょうどサイゼで食事中、いいな、サイゼ来たよな、なんかシンプルにサイゼ来たい。なんかさ、1万円企画とかさ、私やったことないけど、1万円企画やるってなったらサイゼリアやって安すぎて多分めっちゃ食べれるよね、多分分からんけど、1万円企画やったら絶対食べれるくない？結構ちょうどサイゼリアで食事中だよ、いいな。丸子カフェは、まあ、確か岡山県だけど、岡山イオンに行った時ぐらいしか食べんないや、なんか私の岡山ですけど、私の住んでる地域に丸子カフェっていうのはおしゃれなカフェじゃなくて、馴染みがなかったんですよ。だから岡山イオン行って初めて丸子カフェって岡山県なんだって知ったし、丸子カフェの存在を知ったんですよ。ゆうたまた会いたいな、それな、また会いたいね。ロイホ100個、ロイホ100個、ロイホ100個か。ロイホ100個はいいので、ロイホを食べさせてくれる、あの経済力があるなら結婚考えます。ロイホを毎月、ロイホをあの毎月食べさせてくれる経済力があるなら考えます。ロイホ100個じゃなくても、うん、結婚するってことは一生死ぬまで一緒ってことだから、100回だと多分少ないですよね。100回以上かな、100回以上でロイホで、レギュラーホスト大好きなので、ベイちゃん、コマありがとう。サイゼリアの全メニュー食べ尽くす企画、プライベートでノーカメラやってるやん。いや絶対死ぬ、腹パンでどこが生き絶望になって死ぬ、絶対マジで帰れんくなる、厄介かも、お腹いっぱいすぎて。一人だったら絶対無理だから、
食べ残してもう最低なことしちゃうから、メンバー全員で行こうかな。そしたらいいかも。なんか何か一つ100個食べれるなら何が食べれるって思う、みんな。なんかこれ100個食べてください、これ100個食べて1万円あげますって言われて、あ、これ100個食べて100万円あげますって言われて、なんだったら100個食べれる。でもそうなってくると数がちっちゃいもので、いかにしつこくなくてって感じだね。あ、そう、たらことエビのドリア、それだ、たらことエビのドリアめっちゃうまい、サイズ大好き。キムコ、お便りありがとう、うまい。間違い探しやったことないです。あ、あるけどむずいよね。シュウマイ、シュウマイか、シュウマイ確かにいきそうだ。あ、いやー、シュウマイ絶対無理よ。結構だってシュウマイお腹にたまらん。シュウマイでもいける、いけるか、いけるって言われてて、シュウマイ結構お腹にたまりそうな気がするけど、ちっちゃいやつでもね割と腹にたまるよ。シュウマイ、わんこそば、あ、わんこそばね、わんこそば意外とやっぱいけるとかって言うもんね。私食ったことないけど、わんこそばいいな。わんこそば確かになんか少ないもんね。いくつ、にゃんにゃんこんばんは。餃子、あ、餃子、いや餃子も腹にたまるでしょ。たまにこんなちっちゃい餃子あるじゃん、一口餃子とか。いやあれでも結構きつそうじゃない、やっぱ中にあんとか入ってるとお腹たまりそう。でも餃子うまいよね。グミ、あ、グミはいける。グミはもう一気に50個ぐらい口の中に入れれそうじゃん、ゴーッつって。グミはチートですよ。うん、ちょっとグミは甘いですね。いやでもグミはうまいよね、食える、全然食べれます。うまい棒、あ、うまい棒やばい、口の中水分さえ取れればいけそう、うまい棒。いやでも意外とお腹にたまるぞ、絶対あれかさ増しするぞ、胃の中であれは。辛味チキン、辛味チキンいいな、辛味チキン美味しいよね。唐揚げくん、唐揚げくん、唐揚げくんはいけそう。いやでもちょっとお腹たまりそうやな、あれ結構唐揚げくんうまいけど。こんにゃく、こんにゃくは絶対に顎が疲れるから、うん、こんにゃく意外と満腹中枢上がりそう。小学の時わんこそばやって60か、わんこそばで60か、小学校。え、じゃあもっといける、大人100杯いけるかも。フライドポテト、ポテト100本は余裕ですね。あの1本あの細いやつ1本だったらまあいけそう、全然。うん、お腹たまりそうだけど。ピノ、あ、ピノは寒さが勝つ。多分リアルな感じ話をすると寒さが勝つ。でもお腹、いやで頑張ればいけるよね、ピノ。あのバラエティパックみたいな、あの同じ味じゃなくてアーモンドとか、あのいろんな味が入ってればまあいけそう。でも寒さが勝ちそうだな。マシュマロ、マシュマロはダメです、絶対不向き。あのちっちゃいこれぐらいのマシュマロだったらまああれだけど、これぐらいの普通のマシュマロだと絶対ない、絶対。え、好きだったらいける、好きだったら食べるかな。マシュマロ絶対お腹いっぱいなもん。ミンティア、ミンティア吐くか、まあ絶対に胃の中はいけるけど絶対にお腹下痢出るよそれ。ミンティ100個も食ってたら絶対ね下すから、うん、ミンティ100個絶対ダメ。100個チャレンジなのに味覚も楽しもうとしてるのか。そうだよ、100個チャレンジなのに、そう、おいし、ちゃんとおいしければ続くからね。だんだん味に飽きてくるから、そう考えると味、美味しい、味わうことが大事なんだよ。でもだんだんさ100個とかになってくるとさ、もう味わうとかのレベルなくてもただ口の中に入れるみたいになってるね。え、なんか一回大食い企画やったじゃないですか、 ST のクルタンと私と誰だっけ、パセリとね、あともう一人いた、そうやんかな、
え、誰か言ったよね。なんかで、なんかチャーハン1キロ何キロだっけ、何キロ食べきるみたいなやったよな、あれ。なんかレシピ U のなんか企画で、あれじゃ無理だったもん私、ほんまに食えんかった。クルタンめっちゃ食ってた、マジびっくりした。クルタンめっちゃ量食えるなと思って、すごかった。でも私マジで食えなくて、一番食えてなかった、食べれてなかった気がする。私マジで食べれなかった、きつかったですね。ピノ100均ピノ今売ってるストロベリー、あれめっちゃバズってたよね。あれめっちゃ食べてみたいんですよ、ピノのストロベリーめっちゃ美味しそう。バズってたよねあれ。ピノのバスクチーズケーキ味と、バスクチーズケーキ味とカフェモカ味が私の中でもうトップナンバーワンを競うぐらい好きなんですけど、ストロベリー味そんな美味しいんだったら食べてみたい。マルクハートありがとう。フライドポテトしっとりとカリカリどっちが好き？うわーちょっとそれ結構究極の選択。カリカリかな、カリカリが好き。でも私あのしなしなのポテトも好きなの。もうねどっちも好きなんだよ、わがままだけど。カリカリで食べてて途中からちょっとお腹いっぱいになって放置してしなしなになったポテトが好き。しなしなポテトうまいよな。いやでもカリカリ好きやな。ちょっと私もねポテト食べたすぎて頭おかしくなりそうだから、ポテトの話一旦外れたい。ポテトマジで大好きなんです。マルフク大輝ありがとう。ポテトうまいですよ。なんかもう、さっきはミエポンたくさん食べるらしいよ。いやいやもう一回やってみるのあれですね。全然ポテトチャーハンあれ何キロだっけ、5キロだっけ、何キロだっけ、5キロだっけ、1キロだっけ、食べきる2キロだっけ、チャーハン食べる企画やばかったよな。あれなんかあんなでっかいチャーハンの山盛り、なんか半分しか食べなかった。全然食えなかったです、マジで。クルタン結局完食したのかな、あれ。あ、ミホリンか、ミホリンだ、ミホリンが食ってたんだ。え、ほんとすごい。でも私マジで食えなかった。ミホリンとサラピはめっちゃ食べるイメージ。あーサラピ食べるん、サラピ食べるの初めて知った、意外と。いやでもあのジョジョ園にあのめっちゃ LINE 通知来る。ジョジョ園にあの焼肉企画で焼肉皆さんが倍来頑張ってくれて、あのまあ倍来じゃない、外来じゃないですね、ごめんなさい。あの頑張ってくださったじゃないですか。あれであの企画で事前に行ったと思うんですよ、行ったんですよ、に3何なんか何枚もあの高級焼き肉、外来行こう、外来行こう、合ってる、外来じゃない、ちょっと今結構焦った。あの企画で、あで、あ、そう、倍来ですね、倍来、ごめんなさい、合ってた合ってた、マジ焦った、よかったよかった、マジ焦った。で倍来頑張ってくれてじゃん、あの企画でソラハさんとリカちゃんも普通に結構食べるでしょ、ソラハさんと、ソラハさんめっちゃ食う、びっくりした、あずみんとかも食う結構。
電脳だるまありがとう。ルカちゃんハートありがとう。タンタン待機ありがとう。なんかめっちゃ食べると思って、私一番最初にギブしました。結構やばかった。いやなんか最後オーダー終了の時に、オーダーストップしますの時にもうデザートの段階だったのに、なんかソラハさんとか、ソラハさんがなんか、あ、ユッケ追加でって言ってて、えぇーってなった。びっくりした。アズミンとかもなんかユッケ3倍ぐらい食ってた。めっちゃ食べるやんってなった。意外となんかちょっとギャップ萌えしましたもん。でも大好き、私めっちゃ食べる子大好きで、いやなんかほんまに結構食べるんやなって。でもなんか私思うのが、やっぱアイドルって結構食べるんだなって思います。なんか普通にさ、なんか結構食べる、やっぱ動くから食べるのかなって思います。結構食べてる子多い。うん、食べるけどそれが体質に出るか出ないかとかじゃないかな。割と結構みんな食べるなって思いますね。うん、でもうまいよね。ハロー、叙々苑、叙々苑楽しかった。叙々苑人生で2回しか行ったことなくて、1回目は18歳の誕生日の時に、もう18歳になったら大人だからもう絶対に一人で叙々苑行くって言って広島の叙々苑のランチに行ったんですよでランチの中で一番高いあの叙々苑の焼肉を食べて、それ以来ですね叙々苑は。うん、でこの前初めて2回目で梅来で行って、叙々苑はねもうお高級なのですぐ1万円とか行きますから、何万円とか行きますから。そう、もう絶対に自分の誕生日に叙々苑に18歳なったから行くんだと思って決意して行ったんです。すーぐ行きます。何万円か高い。叙々苑ね、ねマジめったに行けない。でも行くとしても、でも最初の1枚が一番美味しいもうなんか油で結構やられるんですよ。でもそのケータリングのお弁当とかでご褒美のなんか叙々苑弁当みたいなやつはまあ結構あるけど、でもお弁当ですら涙出てくる、美味しすぎて。叙々苑もう焼肉って素晴らしいよね、美味しいし。叙々苑ねめったに行けないですよ。逆に私が毎月叙々苑に行ってますって言ったらやばいでしょ絶対行かないですよ、高いしお高級なので。でも高いが全てじゃない気がする。高いの美味しいけど雰囲気も含めてかな。あのなんかお店のすごい独特なお高級な雰囲気も含めてのあの値段な気がするな。幸せ、あの空間がね。オノピーハートありがとう。あの空間がね素晴らしいですよ。叙々苑ケンちゃんハートありがとう。田辺さん待機ありがとう。ゆいさん待機ありがとう。
かに焼肉行きた、わ焼肉行きたなんか広島で美味しい焼肉屋さん分かんなくて、なんか美味しいでも通いやすいみたいな焼肉屋さん分かんなくて自分、うん、こんばんは、あるかな広島の美味しい通いやすいみたいな焼肉屋さん、時間かってしまうとくんハートをありがとう、一人焼肉のお店、あなんかライクみたいなのウルフみたいなところあった気がする駅に、でも私一人焼肉全然できるんですけど逆に一人焼肉のお店は行かないかも、なんか普通にチェーン店とか、まあ、個人のお店の焼肉屋さんに一人で行ったりする、マット君ハート大量にありがとう、たくさんチェーン店のなんかあやパンがなんか焼肉じゃないけどゆずあんっていうチェーン店のしゃぶしゃぶ、ゆずあん大好きって言っててあやパンが、ゆずあん行ったことないんですよ、でも広島に1店舗だけあるんかな、なんかあってゆずあんに行ってみたい、なんかあやパンゆずあん大好きらしくて、みずちゃん花瓶ありがとう、幕張まであと5日、あと5日かやばいねあと5日で会えるってやばいね、ドキドキしちゃう、やっぱ幕張モチベに生きてるからな今、マジ楽しみなんだよな幕張、みーちゃん大気ありがとう、うまい、ゆざん岡山にもある、え、そうなん、初めて知りました、ゆざん岡山にもあるんだ、なんか岡山に住んでても多分自分の住んでる地域は田舎すぎて対象外だから知らないことばっか、だから逆にファンの皆さんの方が知ってるかも、岡山帰りたいな、お姉ちゃんに会いたい、お姉ちゃんに会いたいな岡山、お姉ちゃんに会ってもすぐ会いたくなるからもう病気マジでお姉ちゃんこと好きで結構なシスコンなんですよ、でも全然さ兄弟とさ姉妹っていうかさ、まあ、家族と仲悪いっていうか仲いい方がいいじゃん、だから全然大丈夫かってなってる、りょくくん待機ありがとう、コトリン大輝ありがとう、みんな配信終わるぞ、うつみ配信終わり終了、男女読みます、13位佐藤くんありがとう、12位オノピーありがとう、11位しんしんしんくんありがとう、10位ジャキーありがとう、9位ケンちゃんありがとう、8位スーさんありがとう、7位ロコポコありがとう、5位世界の片隅マット、6位かけひこありがとう、5位世界の片隅マットありがとう、4位サージカルありがとう、3位クゴくんありがとう、2位ハルロンありがとう、そして1位がドゥルルパン
ウェモンでーす。ありがとう。ウェモン。ありがとうございます。ありがとうみんな。トモン待機ありがとう。皆さんお疲れ様でした。この後またメール送りますね。ありがとう。もしよければこの配信を見てくださった方はインスタグラムと X とこのルームのフォローの3点セットお願いします。この下から飛べますのでもしよかったらフォローしてください。じゃあね、地爪界隈になったりねちゃんでした。お疲れ様でした。バイバーイ。バイバーイ。おやすみ。おやすみんとバイバーイ。おやすみん。